でもね、たまには一息ついて、疲れてるなら腰掛けて、ビルに隠れた空見上げてよ、歩き出すのはそれからで、追われて慌てる息をつく暇もないほど、次から次へと回るせわしないこの毎日で、気づかずに重りをつけてる、慣れてく痛みに。でもね、